何が大事ですね。それをもう伝えるのを忘れております。それではですね、早速最初の発表に入っていきたいと思います。最初のトップバッターとしては海洋研究開発機構の茂木先生にお願いしました。茂木先生はですね、海洋研究開発機構の研究員でいらして、それと同時に東京学芸大学の非常勤講師を務められています。で、日本気象学会の講演企画委員 と、学会誌の編集員ですね、編集員を務められております。で、プロフィールがちょっと面白いことが書いてございまして、気持ちは死ぬまで18歳の38歳。そんなこと書きました。残念だと気持ちは死ぬまで19歳の39歳になるんでしょうかね。で、気象気楽者、通称気象学者、あ、気象学は学ですね、音楽の学になっておりますが、気象学者と、通称モテサブ、気象防災情報を可視化するさまざまなキャラクターを導入し、空のドラマを読み解くコツを伝えるコンセプトで、童話的ストーリーを気象学に融合することに注力されていますと。いうことで、今日のご発表は、そんなの書いてあったんですか。はい、そんなことが書いてあったんですよ。これは 誰からいただいたプロフィールなんでしょうかね。で、誰のために、何のために、なぜその CG なのかということで発表をいただきます。どうぞよろしくお願いいたします。はい、ありがとうございます。こんにちは、よろしくお願いします。はい、海洋研究開発機構の、僕は主にですね、観測がメインの部署にいまして、で、気象といってもですね、例えば熱帯の方が中心で、台風ですとか、その台風になる卵を追っかけに行くために、いろんな測器を持って小さな島に船で出かけていったりみたいな、そういうそのアウトドア系の部署におります。で、正直言うとですね、僕の今までやってきた研究ですとか、興味ですとかっていうところからすると、結構この、談話会でアットホームとはいえ、かなり僕は場違いだなところに呼ばれたなっていう感じで来てるんですけど、ただそれでも木戸さんが僕を呼んでくださったんですが、一応そのここにつながるきっかけっていうのが去年ありまして、でそれがこのあと川原さんが、3つ目の講演なんですけど、 Google Earth を使った可視化と情報発信っていう発表があるんですけど、それのプロジェクトに僕もジャムステック内のプロジェクトなんですけど、そこに誘わせてもらって、僕も感じたことがあったんですね。で、その川原さんの作ったツールが素晴らしかったので、観測研究者で僕は特に CG に興味なかったCG に興味なかったんですけど、川原さんの技術はすごいなと思って、そのプロジェクトに関わるきっかけがあって、でそれで、あるワークショップをやってですね、でこの川原ツールはすごいぞという、なんていうか、一ユーザーの、桜じゃないんですけど、本当に僕はそう思ってたんで、一ユーザーとしての声をですね、発表したらですね、木戸さんが偉いその勘違いをされたのか、僕がかなり CG に入れ込んでるやつなんだと思ったらしくてですね、それで多分ここに誘われたんだと思うんですけど、実際のところ僕はですね、CG っていうことに関してはネタが一切ないんですよ。それで、ちょっとそのワークショップで話したことをもうちょっと話そうかと思ったんですけど、さっきそのですね、ちょっとプロフィールを言ってくださったんですが、プロフィールからしてちょっと痛々しいやつだなっていうのはかなり薄々気づいてらっしゃる方もいると思うんですけど、僕はですね、 CG っていうとコンピューターグラフィックじゃなくてコミュニケーショングッズなんですよね。で、科学コミュニケーションっていうところにちょっと僕は最近興味がありまして、でそういうイベントをですね、ちょっと最近いろいろ回ってるんですね。自分で企画もしたりしてるんですけど、ちょっとこれ回してもらっていいですか。はい、これはいただきます。あ、どうぞ。はい、
あの人数ひょっとしたら足りなかったらすいません。あのそれあの気象学会の一般公開のシンポジウムで、まあ、科学コミュニケーションをテーマにしたんですね。気象学っていう分野に特化して科学コミュニケーションって考えるとこういう視点がいくつかあるよねっていうのを、まあ、シンポジウムとしてやるっていうのをやったんですけど、でそこに実は特に CG は出てこなかったんですけど、今考えるとあの CG で、まあ、いろんな描画方法だったり情報発信のやり方だったりとかすると思うんですけど、そこはそのあの用だったり因だったりいろいろするかもしれないけど、あの科学コミュニケーションのツールとして非常に強力なものとしてですね、まあ、今日いろんなパンフレットを僕ももらったりしましたけど、結構関わりあるのかなっていうことに今この会場に入って気づいたので、まあ、ちょっとその属性もちょっと話しておこうかなと思ってですね。で、僕はまああのフィールドワークで気象学やってるので、まあ、あのそういう関係であの NHK に学ぼう防災って番組があるんですけど、これあのウェブ上で公開されてるので、まあ、よかったら見てください。あの一応検索してもらったらあの10分ぐらいの短い番組ですけど、まあ、僕がどういう人間かはですね、あの、まあ、この番組見てもらうとだいぶ分かると思うんですが、まあ、どういうフィールドに行ってどういう研究をしていて、で、まあ、台風に関わる話として、まあ、子ども向けに子どものためにですね、まあ、防災っていうと大概怖がらせて怖いんだぞとあの気をつけろみたいな話になるんですけど、そうじゃないアプローチでどうやって伝えるかっていうことを僕は考えた番組なんですけど、まあ、あのだからその時からですね、誰のためにっていうのと何のためにっていうのを結構意識するようになった経緯があってですね、で、多分 CG っていうやつもそれの文脈できっとなんかいろいろあるんだろうって僕はあの思い始めてて、でちょっと見ますか、15秒ぐらいなんですけど、それちょっと今からね見てもらおうかな、これ CG 特に関係ないんですけど、まあ、こんな感じで15秒ぐらいちょっと見ますですね。あ、僕の人生史上最も恥ずかしかったシーンなんですけど、はい、まあ子供向けとはいえここまでやるのは相当あのまあでも番組の内容はですね、至って まあ普通の真っ当な内容なんですけど、ちょっとその側を変えると子供向けになったり大人向けになったりしますよねっていう話なんです、ね、でまあそこにまあこれは単純な実験ですけど、その側を変えるのに CG っていうのもひょっとしたら入ってくるのかもしれないなと、まあ、思ったのでちょっと紹介してます。結果的にこのサスペンダーの格好をする必要あったのかっていうとかなり疑問なんですけど、まあでもあの去年 NHK で放送されて再放送も15回ぐらいされてるんですけど、まあ、今度 DVD もにもしていただけるのでこれだけ恥を拡散していくのもですね、まあちょっと複雑な気持ちがあるんですけど、まあ、あとですね、もう一つ科学コミュニケーションっていう、まあ、文脈でもうちょっと喋りますけど、ニコニコ学会っていうですね、あのニコニコ動画ってご存知の方いらっしゃいますか？さすがこの属性だとやっぱり馴染みが深いのかもしれないですけど、ニコニコ動画の、まあ、企画でですね、幕張で10万人ぐらい集まってですね、まあ、いろんなあのブースが立つっていうのがあるんですけど、まあ、その中で、結構学術の人たちも集まってですね、ニコニコ学会ってですね、素人も玄人も、まあ、自分の熱中してることをニコニコ動画の向こう側のネット民に向かってですね、まあ、絶叫するという、まあ、そういう企画があって、で、まあ、こういうなんていうんですかね、ニコニコのコメントってありますよね。で、ああいうのをいかにこうたくさん書いてもらうかっていうため、まあ、それはコミュニケーションを意識した発表をやるんですけど、まあ、そういうのに、まあ、ちょっと出てみたりとかですね、あ、これもちょっと15秒ぐらいです、はい、で、まあ、それがこれが出た時のやつなんですけど、天気予報を支える学問ですよっていう
あの小学やってると関心持ってくださる方多いんですけど、まあ、ちょっと前の人から見ればもうすごい満足みたいなものだと思うんですよ、ね、その学者に対して興味を持つっていうことになると、まあなんていうかその入りどころがいまいち見つからないようなところがあるみたいで、でまああのじゃあ入り口を作るにはどうするんだっていうので、結構研究者は悩んでたりするんですね。でまああがいてるうちにあの母さんの使ってる CG なんていうのにも出会ったりしたんですけど、まあそれそのまあこれもそのあがいてる途中の一部ですね。でまあ3つ目がこれですね、あの今お配りしたやつなんですけど、これはまあ気象学会で、まあですね、情報で伝わらないと意味がないですよねって話になることをですね、まあ、ずっと意識するようになってきたんですけど、そうするとあのコミュニケーションっていうかですね、あの単純に上から下にバンと投げて伝わったでしょと思い込むことは全然その伝えたことにならないっていう、あの、まあ、現実に気象学は今ぶち当たってるんですよね。でじゃあそうするとその双方向的なものがどっかで必ず必要になってくるよねっていうことがですね、まあ、かなり問題意識としてあって、で、まあ、あのそのテーマで、まあ、シンポジウムをこうあの3時間も4時間もですねやったというですね、あの、まあ、その時の、まあ、企画が僕がやってですね、これも全部 YouTube に載ってますけど、まあ、側の作り方っていうのがいろいろあると思うんですけど、まあそこに今思えば例えば CG っていうのはどういうふうに入ったのかなって僕としては思うんですよね。で気象学のデータってクロート向けには結構その CG がいろいろ使われてたりするし開発もされてるんじゃないかと思うんですけど、僕もその河原さんのプロジェクトというか、まあ、河原さんのプロジェクトってわけじゃないんですけど、河原さんのツールを、まあ、開発するプロジェクトですかね、まあ、そこにちょっと関わった時に思ったのがですね、まあちょっとアブスにかなり仰々しく偉そうに書いてしまいましたけど、まあなかなか話し合っててもですね、まあ、僕はそのデータを提供する側なんですよ。で河原さんはソフトウェアの開発をする側として、まあ、一緒にやればすぐうまくいくと思って集まるんですけど、なかなか一致しないのがこの目的と何ですかね、だから開発者がこうしたいって思ってることと、まあ、使う側としてはもうそここだわらなくてよくて実はこっちなんだみたいなところっていうのはなんか意外に一致しなくてですね、まあそれがでも僕としては面白かったんですけど、まあそれの時にこう毎回そのミーティングをやるたびに結局誰のためのなんだっけっていう話になってですね、で結局何のためなんだっけっていう話にいつも立ち返っちゃうんですよ。でまあどんなツールかっていうのをですね、僕が木戸さんと会った1年前の、まあ、ジャムステックでワークショップをやったんですね。その河原さんのソフトウェアを僕が一ユーザーとして紹介するというのがですね、まあ、それがこのちょっとスライドなんですけど、まあ、今日はあなたの PC 持ってきていただいた PC にこの河原さんの作ったすごいソフトウェアをインストールして持って帰ってくださいというワークショップですね。で、まあ、エクストラウィングっていうですね、まあ、プロジェクトでちょっとすごいのできたからまあどうすごいかっていう話を僕はしたんですよ。で、まあ、僕らの問題でよくあるのは、まあ、海洋とか気象とかいろんなデータセットがあると、まあ、複数のデータセットがありますよね。当然で変数も複数あるじゃないですか。でそれをバラバラに図を描いてるんですけど、本当は一色単に見たいんだけど一色単にするとごちゃごちゃになるっていうですね、まあ、そこを毎回研究者としてはこうモヤモヤして研究してるという人が多いんじゃないか。でまあとあるその当時ね、僕のあの界隈で有名な論文が一つ出たので、まあ、この、 海の状態と大気の状態っていうのを、まあ、別々に普通分けて論文とかでは出てますけど、これを読み解くのも大変だし書いて表現するのもいちいち面倒くさいというですね、まあ、そういう障壁があるんじゃないかと。で、でそういう障壁っていうのは大体そのデータセット間で
フォーマットが違うし、投影も違ったりとか解像度も違うとか、まあ、そんな話ですよ。でもう一つはまあ、塗りつぶしとプラス透視線しかないんだから、そのそれ以上重ねようはないでしょうと。重ねればごちゃごちゃするのはもう 限界があるのはしょうがないでしょっていう話で、でもこれが障壁なんじゃないかと。で、まあ、そこに河原さんが持ってきてくれたツールはですね、まあ、非常に簡単な方法でまあ、プラスアルファの次元をくれるというので、あ、僕は面白いなと思って ハマってたわけなんですけど、で、まあ、普通はこういう、まあ、数枚の絵に分けていろんな状態を描画するってことをやりますけど、まあ、Google Earth 上でこうそれぞれの絵をですね、Google Earth 上に投影する、まあ、なんていうんですかね、途中の変換ツールみたいなものなんですね。でそういうふうにしておくと、まあ、地図投影は Google Earth で統一しておいて、で、まあ、カラーにプラス透明度を組み合わせると、まあ、だいぶそのクリアできるじゃないかという、まあ、それでつけたり消したりもかなり自由度があるので、これはすごいんじゃないかっていうですね、まあ、そんな話です。で、まあ、具体的にはですね、河原さんがこの後どうすごいかは喋ってくれると思うんですけど、まあ、VDVG ってですね、ボリュームデータビジュアライザー for Google Earth で、こいつの描画ツールにですね、まあ、いろんなデータセットをこう投げ込んでいって、で、まあ、GUI でいろんな操作をこうちょこっとかけてですね、Google Earth に乗っけるための変換をするためのソフトなんですけど、まあ、そうすると Google Earth 上でかなりいろんな、まあ、異なるデータセットですね、かなり自在性高い感じですね、重ねられると。これはちょっと世界が変わるなっていう話ですね。まあ、左側で言ってることを右側の1枚でかなりまあ、詳しくは言いませんけど言えちゃうんじゃないかと、これはすごいんじゃないかみたいな話をですね、してですね、まあ、Google プラスっていうのが当時出てきてたので、これカラープラスアルファじゃないですか。で、この次元がついたっていうのはまあ、CG もともとやってらっしゃった方にしてみれば割と透明度なんて当たり前のことだったかもしれないですけど、僕らからするとですね、もうベタ塗りが当たり前と思い込んでる世界からするとこれ結構画期的だったんで、まあ、正直僕は素直に感動した、すごいぞこれだという話を してですね、まあ、でそこのワークショップに木戸さんが来てて、で、まあ、僕はですね、このツールのちょっと営業マン的なポジションでですね、まあ、いろんな学会に出てって、使う人いないかとか、まあ、何人かですね、新規ユーザーが結果的についてくれたりとかしてですね、でそうするとまあ、研究者間のコミュニケーションもう科学コミュニケーションだと思うんですけど、僕はここすげえこういうツール一つで乗り越えられるんだったとしたら、単純にその描画の技術がすごいっていうんじゃなくて、その本当にここにすごい研究者がいて、ここにすごい研究者がいるのをつなげるためのツールとして、まあ、こういうのがもっと価値が広まったらいいなというですね、まあ、そんなことを思ってたという話ですね。それで、まあ、そんな話をして、まあ、僕は特に CG としてできることはないんですけど、まあ、いかにこのツールがすごいかをちょっと表現するのはこんなのもあるかなと思って、例えば PV 作ってたりとか、まあ、僕はこういうことばっかりやってるんですね。はい、でこれはですね、まあ、単純に iPhone でこういう PV を作るテンプレートがあってですね、僕はそれをやりたかっただけなんですけど、これ iPhone で作れば、はい、できます、はい、それで
でも多分僕 CG にはさほど興味なかったんですけど、まあ、ちょっとした出会いによってもうここまで やっちゃうぐらいハマれるんだなって自分でびっくりした。まあ、だから今のワークショップの時の、まあ、皆さんに集まってくださった皆さんに、まあ、このツールはすごいよっていう PV なんですけど、だからいろんな CG の技術のどういう価値があるかを、まあ、今ちょっと僕は知りたくてですね、多分世の中に無数にあると思うんですけど、一番今そのバリエーションのあるこう CG の価値が集まってる場所はおそらくここだと思うんですよ。だと僕は期待してここに来たんですけど、それで僕から CG の技術についてこんなすごいのがあるぜっていう提供物は僕にはないんですけど、逆にですね、ここに集まってる方に僕がインタビューしたくてここに来た感じがあるんですね。でちょっと、まあ、学芸大の授業とかで僕よくやるんですけど、まあいいや、プレゼンはもうよくてですね、僕がちょっと聞きたいなと思うことがあって、僕はまあ話してもいいんですけど、大体この今回の講演も、まあ、限られてると思うので、だけど僕は全員から聞きたいんですよっていうですね、まあ、せっかく、来たので、それでちょっとですね、残り何分ぐらいあるんですか。25分、20分ぐらいあるそうなんで、まあ、それぞれ今一番、まあ、取り組んでらっしゃる CG があると思うんですよ。それをちょっと聞きたいなと。でちょっとじゃあですね、今からちょっとした、まあ、学芸大でよくやるゲームをやりたいんですけど、ちょっと立っていただいていいですか。で、まあ、大体その僕以外の人は皆さん結構顔見知りなんですかね。初めて来たっていう方いらっしゃいます。あ、割といらっしゃるんですね。あ、仲間がいてよかったです。はい、ですね、今からやってもらうのはですね、隣か3人ぐらいまで、まあ、少人数でちょっとペアになっていただいてですね、まあ、知ってる、お互いもうよく知ってるっていう方でもいいんですけど、今現在の時点で一押しの、まあ、CG まあ自分のでもいいですし、あいつのあれがすごいっていう話でもいいんですけど、あとは、まあ、この談話会に、まあ、多分期待してこられてる方なんで、その CG に対する何らかあると思うんですよ。で、まあ、なんか一つそのこういうのがあるというのを選んでいただいて、それは誰のために、何のために、なぜそういう技術でその指示になってるんだっていう話をですね、ちょっとお相手に画像がなしで口だけで伝えるっていうですね、これ結構ハードル高いと思うんですけど、でもそれができた CG の技術は広まると思うんですよ。わかりますかね。そのこの画像すごいだろって言って伝わる CG はたくさんあると思うんですけど、あそこにあったCG はこの人に伝えるためにこういう技術を利用して今こういう人が作ってるみたいなことを、まあ、コンパクトに言えちゃうし、価値がこうちゃんとまとまると、まあ、僕は単純にそれが聞きたいってだけの目的で今から聞くんですけど、それは多分 そういうふうなこうコピーが聞くとすごい広まると思うので、ぜひそれをちょっとお隣の方にこう、まあ、5分ぐらいですね、ちょっと喋っていただきたいんですね。何でもいいです。僕はやってないです。でも見てる間違った。誰のでもいいです。でもできればまあ自分のがいいかなと思うんですけど。じゃあ井上さんには僕にお願いしてください。
そしてこの段階で何として選ぶ？何を選ぶ？あれは、まあ、その井上さんなりに誰のためのか開発者の人はひょっとしたら別かもしれないんですけど、井上さんからするとこれは俺のためなんじゃないのか、例えばその飛行機マニアの人とかだったら、それはこそ俺のためのツールじゃないと覚えたりするじゃないですか。そういうことも言ってるんですけど、例えばさっきの新たなツールと、これは俺のためだと思ったかもしれない。で、それ結構個人的なところでね、分かりやすい。じゃあ飛行機マニアには、ちょっと聞いてます。
CG とかっていうと結構そのテクノロジー系の人は熱くなりる感じがしますね。その学生はどうですか？学生も結構熱いですね。まあ、学生はですね、僕が勝手に焚きつけ自由に焚きつけれるのでそのテーマは何でもいいんですけど、学生にはですね、僕気象学を教えてて、まあ、中学2年生の低気圧高気圧みたいなところから大学でわざわざやるんですね。でも本当に教えてるとつまんなくなるので、まあ、そういうことを始めたっていうのがあってですね、まあ、ちょっと余談なんですけど、でじゃあ低気圧って何なんだっていうことをその5人ぐらいのグループに学生になってもらってですね、小学校1年生に低気圧とは何なんだって教えるにはお前なら何て言うっていうお題で例えばその喋ってもらうと、まあ、15分ぐらいなかなか落ち着かない、こんなこと言っても小1には分かんねえだろみたいなので、まあ、永遠と答えが出ないんですよ。でも結構頑張るんですね。で、まあまあ、僕のお題の与え方次第なんですけど、なかなか火がつかない時もあって、まあ、でも学生はね結構いけますね。いやで、まあ、学生の話はちょっとあれなんですけど、まあ、するつもりなかったけどちょっとあんまり火がつかなかったのは地学教育研究会っていうところに行った時があってですね、地学教育、まあ、小学も地学なんで、まあ、そこに呼ばれてですね、地学っていうのはなかなかマニアックな分野で、その高校の教科書としてですね、まあ、高校で選択してくれる学生がまあそもそも少ないと、これ問題じゃないかみたいな話です。で、まあ、それをこうなんか考えたりしたら、まあ、文科省の方とか高校の先生とか、まあ、大学でその高校の教科書を書いてらっしゃる方とか、まあ、いろんな方が集まってる研究会なんですけど、まあ、僕はそこで特に、まあ、NHK で出したようなネタもあったんで、まあ、それを話しに行ったんですけど、そこに、まあ、そもそもですね、教えようとすると、まあ、自分が個人的に一番感動してる話が一番伝わると思うので、それはその教科書とは別に自分個人が一番感動してる地学のネタって何なのかっていうのはそれぞれ違うと思うので、それを教えてくださいっていう、まあ、ネタを放り込んだというか、まあ、そしたらですね、まあ、一番今ハマってるのはまあ火山でこういう話でってなるかなと思ったら、意外とまあなかなか最初立ってくれない人がいたりとかですね、まあ、そういう時もあったんですけど、まあ、別に立つ立たないは、まあ、特にあれは良くてですね、でもまた体を一回こう動かすとスイッチが入るっていう、まあ、ちょっとしたあれなんですけど、で、まあまあ、そういう話がしたかったんじゃなくて、まあ、今結構熱く5分間喋れたと思うんですけど、
僕も聞きたいので、どうしようかな、あのお隣の人が喋ってたことで、自分の関心とあの結構一致しましたねっていう、あそれはし私も知りたかったですっていう方いらっしゃいますか、そういう話もともとでもいいんですけど、もともと知ったそういう話なら、あそう、そういう話なら自分も関われるなと思った方いらっしゃいますか、あいらっしゃいますか、あ一人ですか、意外に少ないですか、じゃああの二人ですか、はい、木戸さんもですか、木戸さんもですか、はい、うちらこそ発表させてほしい、ああなるほど、はい、そうですよね、でもそんな感じになりますよね、いやそうだと思います、じゃあですね、そうじゃないとすると、どんな感じですか、まあたまたま隣にいた人がそんなことやってたのかとちょっとびっくりしたと、まさかその CG を持ってくるとは思わなかったっていう、そういう驚きの人もいらっしゃいます、ああそうですか、はい、あじゃあせっかくなんで それを教えてもらっていいですか、誰が、キドさんの、はい、MRI の MRI、ああなるほど、その内臓断面みたいなやつですか、はい、はい、それって誰のための、何のための、なぜその指示なんですか、キドさん自身のための健康のためのあ、キドさんが、キドさん自身のためのはい、え、それは何ですか、その自分で自分の MRI をの画像をどっかでもらうってことですか、あ病院でもらったデータを加工して自分もらえるんですか、それ iPad に入れて、はい、何かあった時にそれを眺めながら健康に気をつけないと、何かあった時に iPad 見れないかもしれないですあでもすごい、あの分かりました、あそう来るとは思わなかったですね、確かにあの誰のためのって言った時大体他人を指す人が多いかなと思ったんですけど、なるほど、誰のためのっていうところで自分のためのっていう人はいらっしゃいましたか、木戸さんと同じような感じで自分の趣味でっていうか、自分は飛行機マニアだから飛行機のみたいなあじゃあ他人だった人っていうのはどういう感じですか、誰かのためのが他人なわけですよね、誰のためですか、それが知りたいんですけど、あとじゃあ、さっき、はいはい、あのその土木関係のそういう災害とかそういう関係者のためのはい、はい、そういう、なんていうんですか、あ、まず、どういう CG か、あの概略を教えていただいて、あでもそのですね、本人が言うよりもその聞いた受け取った側があのちょっと頑張ってまとめてくださった方が、あの多分なんていうか広がる一歩目なので、あの本人はちょっとサポートしていただいてもいいんですけど、そういった意味でその 3D でのその地形データ3D で地形データがあって、はい、それをもう可視化する、 3D で可視化する、はいはい、まあ、街並み、はい、ストリートビューみたいな、あと山とか、はい、そういう、まあ、土木関係ですよね、そうです、はい、でそれに、はい、どういうでそれで、そういう土木関係の人でいいんですかね、あ、はい、そうですね、そういう、まあ、そういうあの専門の、うん、企業さんとかそういう人のために、まあ、そういうのを、作っているとというふうなところまで聞きました。なるほど。さっき僕ちょっとお聞きしたんですけど、はい、洪水の時にその水位がどういうふうに上がるみたいな感じ の CG なんですよ。日本の地形データを、まあ、その山とか標高差とかあるんですけど、そのデータを、国土地理院のデータにマッピングしてそれを 3D 化して、それすることによって標高差が分かるわけですね、どこの金沢市のここから何メートルとかで、まあ、パラメータで10メートル水位上がったらどこが水没する、どこは大丈夫みたいな、
なるほど、はい、その仮想的に大洪水を起こさせて、どこが、だからどこの地下街が水没しちゃって、まあ、ここはちょっと安全みたいなところを、ね、まあそれをしてじゃあどうするのかっていうのは、まあ他の会社の方は決めてもらったりとか、それを思ってた、例えば都市計画みたいなのを考えたりとか、まあ、あのなんか他の理由もあるんですけど、うん、土木関係者にどういうクロートな、まあ、目的があるのかちょっと、まあ、例えば何かありますか。結局そういうのが、あ、この町が危ないとかってなったら、それに対して省庁とかが、国、地方、自治体とかが対策してくれるように、うん、なるほど、まあ、具体的にどういう対策が効くのかみたいな話も、うん、あ、そういうところから出てくるものなんですか。まあ、出てきはすると思いますけれども、あ、まあ、ちょっとそこまでは専門ではないので、僕は。なるほど、ありがとうございます。それ僕もなんかちょっと脇で聞いて感動しましたけどねで、なんかその他人が感動した一歩目が結構大事かなと思って、その作ってる方には結構その熱中してるんだと思うんですよね。だけどその隣の脇の分野の一人目がどうやってどういう瞬間に感動するかみたいなところが、あの本当に、あ、ここが価値だったんだみたいなところに気づくきっかけかなと思ったりするんですよね。で、あと何分ぐらいですか。質疑含め残り5分。あ、その、あ、質疑、あ、まあ、質疑みたいなのもありますか。あ、そうか。じゃあ、まあ、あの本当は全員に聞きたいところなんですけど、あのとりあえず僕が喋るのはこの辺にしといて、まあ、僕にでも聞きたいことありますかあのじゃあこの辺にしておきます。はい、まあ、CG っていう意味ではあの僕から提供できることっていうのはあの人様のものなんですけど、まあ、コミュニケーショングッズとしてはあの僕は CG にあの関心を抱いているので、あの、まあ、そういう目で見てもらって、あのなんかあのコメントがあればお願いしたいと思います。ありがとうございました。はい、どうもありがとうございました。それではあの、聞いてみたいことございますでしょうか。はい、じゃあ早速森さんのね、今の逆に質問させていただくと、素晴らしい CG で、それは誰のために何のために何のなぜその CG なのかっていうのをちょっとご紹介いただけますか。はい、僕のやつはですね、あの川原さんのやつなんで、ね、はい、で、あ、まあ、その、まあ、さっき前半話しましたけど、それはあのじゃあ結局彼のやつが何のためだったかっていうと、あの実は表向きのプロジェクトとしてはですね、一般の人に分かりやすくみたいな言い方で売ってたんです。ですけど、なんかその いろいろ改良したりデータをこう渡したりしてるうちに、結局これは誰のためかって言ったら俺のためなんじゃないかって話になったんですよ。つまり研究者のためです。気象学者のため の気象学者同士がコミュニケーションするためのものであって、気象学者のためであって、気象学者同士がつながるためであって、あるいは気象学者と海洋学者っていうちょっと分野は近いけど違う人がつながるためのものであって、でだからこそあるそのプロットフォームとしてはあの統一した、まあ、Google Earth というですね、その上でみんな乗っかるっていう、まあ、土俵だけ同じものにして、だからこそそういうプラットフォームにみんなが乗るための、まあ、中間的なソフトウェアとしてあの位置づけるのがですね、僕から見たら一番その価値が上がるんじゃないかっていうところがですね、まあ、川原さんのツールを見ていて、まあ、僕はそういうハマり方をしたんですね。ですけど、かとあの必ずしもそれは川原さんとか、まあ、あるいはその川原さんの周りのエクストラリングでもっと大きなあの仲間がですね、あのそれを最初に立ち上げたあの公の意義ですとか、それはもっとあの壮大なものがあったりとかですね、別な意味があったりとか、もちろんその一般公開のイベントとかで、まあ、人がちゃんと来てですね、まあ、そういうところで紹介されるためのものだったりもするんですけど、あくまで僕がプレゼンするにはそういう意義だと僕がハマれないっていうですね、そこが大きかったんじゃないかなと、はい、だからあの前半そういう話をしたのはあくまで僕個人にとって
あのこういう意味があるっていうところを結構それはそれであのたくさん発信した方がそのソフトウェアの価値って意外に発見されるんじゃないかなって思ったということですね。はい、ありがとうございます。はい、もうあと1件だけお受けする時間あります。はい、サイバーネットシステムの宮地です。はい、シンプルな質問でですね、はい、まあ、その子どもとかもなかなかねその分かってもらえないと思うんですけども、まあ、子どもを対象にした時と仮定してね、コミュニケーションですよね、はい、で一番大切だと思ってることは何なんですか。何が一番大切だというふうに、はい、言っておられるかちょっと教えてください。コミュニケーションにおいてってことですか。はい、コミュニケーション何でしょうね、まあ、言葉にしたことは今までないし意識もしたことないんですけど、おそらく、まあ、何回かいろいろやっている中でこう当たるときといまいち外れるときっていうのでいくと、飲み会の時のテンションで行けちゃったときは行けるんですね。だけど昼間って飲み会のテンションでいきなり行けないんですよ。まあ、こういう談話会がアットホームだから、まあ、まだその割と話せると思うんですけど、そうじゃない時も、まあ、場によってはいろいろあると思うんですね。でもそうじゃないところでも本当は僕の理想としてはですね、あらゆる学会発表、あらゆる、まあ、研究集会において僕は飲み会の時の乾杯のテンションで行くのが僕はベストじゃないかなというのがですね、はい、そのお答えかなと思います。はい、ありがとうございます。はい、どうもありがとうございました。まだまだ聞きたいこといっぱいあると思いますけども、ぜひ飲み会の時に飲み会のテンションではい、ありがとうございます、はい、話を、また進めてください。でそれでは時間ですので、どうもありがとうございました。ありがとうございます。それでは次のご発表、ですが、JAXA 可視化技術の歴史と新スパコン空ということで。